拓郎の曲も拓郎が一応一番好きなんですけど、拓郎の曲を歌いますね。めっちゃ直前で書いてある。もうぜひね、ガンちゃんはもうここの位置でガンちゃんはもうここで見てもらうのが好きです。博多のフォーキスター、白いギターのマスターガンちゃんです。一緒に自分で分かるよ。ちょっと待って。
と白い雪の夜誰もいなくなった。バイバイラブ。そして誰もいなくなった。バイバイラブ。そして誰もいなくなった。バイバイラブ。そして誰もいなくなった。バイバイラブ。しますか、そのそれぞれの曲に、あの曲を聴くとタイムスリップするみたいな、あのそれこそ 10年前とか20年前とか30年前とか4年、いやそうだよねで歌のすごいところってなんかそこだと思うんですよね。あのここを聴いて、それこそこういうあのフォークスペースだったりフォーク酒場とかが全国で盛り上がってるのはその瞬間にあの本当ボタンピッてする感じでこう切り替えられる、切り替えられる、その遡れるっていうか、そこに歌の凄さだったりするし、あのそれをその何ですか、リアルタイムで聴いてない僕とかでも、あのその時代のなんていうんですかね、あの全然こう嗅いだことも味わったこともないけど、こう空気感というのがですね、逆に詰まってるような気がするんですよ。なんか 言い方にちょっとかっこいいでしょでもなんかそういうのがフォークソングにはあるんじゃないかなと思いながら歌ってます。あの先週とかは、ね、長崎に行ったりとかして、あのランタンフェスティバルっていうのが、あるんですけど、そこでメインステージで、ね、歌わせていただく機会を設けていただいたりとか、いろいろチャンスが巡ってきてですね、なんと島原の、島原半島にですね、長崎の島原半島にローカルテレビがあるんですよ、いわゆるケーブルテレビ、引っ張ってこないと見えないやつです契約しないとですね。でそれ の番組でちょっとあの取り上げたいんですけどって言われて、あの撮影してもらって、放送が2月中にされたんですよ。でもですね、あの島原の島民で、しかもそれに契約してる人じゃないと思うんですよすごくこうどこで誰が見てるんだろうという感じですけど、まあ、そういうのがあったりとか、メディアに露出する機会が、メディア、うん、まあ一応メディアそのあ話がずれましたね。その雪の話ですけどね、あの拓郎さんの曲の中で、この外は白い雪の夜っていうドラマチックな歌があるんですけど、僕は特に雪を想像しなくて歌ってたっていう、でもその知らないからこそこうドラマ、なんていうんですかね、余計にこう憧れが強い曲になってる、なってるんですね自分の中で。しかもこう面白いのが、これ拓郎さんが作詞はしてなくて、松本隆さんという方が作詞してて、1番と2番とかでこう男女の掛け合いがあるんですよ。まあ、あの内容はお別れの話でちょっと切ないんですけど、なんかそういうのとかですね、ロマンチックだなと思って、好きな一曲なので、ぜひ聴いてください。